はい、どうもキットチャンネルです。本日はですね、新宿にあるアルペン東京さんにお邪魔させていただいております。来たね、すごいね、新品の匂いしますね。明日オープンだからね、オープン前日に入っちゃってるから。ピカピカです。ゴルフだけじゃないんですよね。そう、ゴルフがこのゴルフ5が6階7階に入ってて、でキャンプ、キャンプもある、すごいですね。アウトドア、アパレル、フィットネス、フィットネス、でもスポーツ全般揃ってるって、ね、全部揃ってるね。ここ来たら全部揃っちゃう、ね、はい、あれお疲れ様です。キットくんですよ。お久しぶりです。どうも。いやね、どうも。マイファーストストーリーのキットくん、何ですかこれ。こういう設定で僕ら招かれましたなんかあれっすね、ゴルフ場じゃないとちょっと会うの照れますね。いや照れます。いや、こっちが照れ、こっちが照れる。いや、こっちが照れてる。いやいや、すごい人ですから、ね、いやいや、やめてください、やめてください。一流ミュージシャンですね。はい、またやっていこうと思う。いや、今後ともぜひまた、ね、あのリベンジ受け付けてる。いやいや、もうそうそうそうや、富士桜忘れもしませんよ、ね、ぜひぜひまたご一緒させてください、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。すみません、久保さんに出演していただいてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっとアテンドしていただけるみたいな、あのまず早速シダのコーナー行ってみたいんですけど、はい、行きましょう。はい、シャイ、ごいごいごい、ワクワクしてきた。すごいっすね、本当に品揃えの数、品揃えもう全てカタログに載ってるスペックは全部入ってますですよね。ないのないっすよね。ないのないです。ないのがない、ないものはないです。シダコーナーは一応4種類ありまして、はい、で合計8打席で、一応4種類ある理由としては、はい、もう簡単に言うとレベルで求めるものによって変えている。なるほど。まず一つはシミュレーター、はいはい、もう一つは上横後ろからの3カメ、でもうデータが分かる、はいはい、であとその奥の方にプロジェクションマッピング、はい、もう打ったら下に映ります、はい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 、軌道が、はいはいはい、であと今大人気のガーミンの R10 を実機で試してると、はい、すげー、めちゃくちゃ種類ありますね。そうなんです。今回はこのシミュレーターでぜひ一番乗りなんで、やったー、やっていきましょう。やったー。ローグは打ちました。ちなみに打ってないんですよ。ローグ打ちましょう。おっす、はい、おっすやったー。ローグ打ってみたかった。何ですかローグって。あの最近出た、そのステルスと同じ時期ぐらいに出た、キャロウェイさんのそのドライバーなんです、まあ、ローグとそのステルスっていう、もう今一番人気のドライバーで、俺はステルスしか打ったことないんだけど、ちょっとローグを打ってみたかったんです。もしかしたらご購入あるよ冗談抜きでいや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 、場合によってはいや、すげえな、シャフト全部かっこいい。はい、シャフトも今メタスブラック、すげえ全部ありますね。はい、すげえ、9度でお持ちしましたので、いいっすか、お入りいただいて。シャ、何のウォーミングアップもないけど、最初ウォーミングアップで大丈夫です。おー、ナイスショー。おー、打感よ、いいね、めちゃめちゃいいですね。打感めっちゃいいっすね一発目から300超えですさすがあれ、ローグいいっすよ、これ大会ですか。あれ早くないっすかうん、ナイスショー、めちゃめちゃいいですこれめちゃめちゃいいっす、めっちゃフェードしてくれるめっちゃ飛んでる、何飛びなんだけど321321ヤードだった。え、いや飛ぶから普通に321ヤード。今日は勝負動画でよかった。今日勝負動画であれ趣旨がウォーミングアップしてきました。はい、そうです、そうです。でもそれ聞いたらできませんなんと気まずいっす、ドラコンプロの方がいらっしゃいました。お、お名前を。池田と申します。池田さん、ドラコンプロの池田さんがいらっしゃったんで、さっきの321ヤードなかったことにしましょういや、ローグなら勝てるかもしれない。マジっすか。え、ちょっとなんか、え、いいっすか、え、一回なんか、え、はい、なんかすごいいろんなハプニングが起こるね、ここはいいね、また趣旨変わりましたね、下動画から急にドラコンの対決になってもうさ、でかいもん、ちょっとでかいっすね、でかいもん、でかいっすね。いや、えぐいえぐい、音えぐい音えぐい、聞いたことない音します。音えぐい、あんなビュンビュン言ってなかったで、俺も。いや、カツド、あ、これやばい、うわ、うまこれはやばい、まずい、あらやだ、あらやだ、すごっ、ヤード、ヘッドスピード51っすよ。
ボールスピード74ぐらい出てましたよ。いや素晴らしいです。いやこれはもう無理っす。自分がまぐれで320行くことはあるの分かってるんですけど、40は行ったことないです。すげえ。でもやっぱローグの方が飛ぶんですかね。どうなんですかね。ローグの方が飛んでました ね。お二人ともローグの方が。そうですね、僕も全然違う。虹はローグだ。普段何を使用されてるんですか。ドラコの時は今は、エピックのスピードの海外のモデルの5度、ロフトが元標準で5度なんですよ。5度それをさらに1度立ててるんで4度で。4度我々9度とか 10.5 とかでやってる中で4度。だから皆さんでいうパターと同じロフト角。なるほど。でドライバーで。それで どれぐらいの飛距離で出されるんですか、ドラコンの試合。一応ドラコンの正式記録で378っていうのが378で持ってる記録で。ちょっと信じられないかも。マジっすか。ちょっと僕もそれ目指して頑張りますね。マントルマジして。ありがとうございます。すいません、お忙しいのに。ありがとうございます。すいません、巻き込んでしまった。次はせっかくなので、はい、パター行きましょうか。行きましょうか、パター。ワクワクしますね、なんか。ワクワクするよ。本当にワクワクする売り場になってますね。ね、これ多分ゴルフ好きみんなたまんないです、これ。こちらです。何って感じだと思う。はい。これ見てください。うわ、すごい。え、どういうことですか。ゲーム感覚なんです。ちょっと待って。めっちゃ短いし、めちゃくちゃすげえこれ。あとですね、ちょっとここまだあるんですよ。これ打った軌道がまっすぐ、ちゃんとまっすぐ。僕まっすぐ出した。まっすぐ出てます。でこれが今振ったまあパターのパス、要するにフェースのアングルですね。でインパクトの時にちょっと、まあ、1度ぐらい崩れてますよ。これの面白いところはモードがいろいろあります。今これまあ普通のストロークモードで、実際のコースを180コース収録してます。すごいすごい。打つ位置も選べます。なるほど。でさらに面白いのがネットで対戦できます。マジっすか。そうなんです。これは普通にもお店オープンされたらこれ誰でも使えるってこと。使えます。すげえな。商品も売ってます。マジっすか。これはちょっとぜひ皆さん来て試した方がいいと思います。パター悩まれてる方多いと思うんで。さらにパターフィッティングがありますので。なんかすごいことになってるよ。簡単に言うと、もう実際にどんな風にパターを振っているかもう丸裸にします。気まずい。おっと、それは気まずい。気まずい。それだけはダメなのよ俺。それがあるからこそ合うパターンが分かりますね。なるほど。この4球で全てが明らかに。パターンの動きを取ってるので、人の形はイメージ図です。ああ、なるほど。テイクバックよりもフォローするのが大きいですよね。うん、大きいですね。これが結構アマチュアに多いんですよ。ああ、なるほど。これも変わっていくといいなみたいなところも見れますし、あとはまっすぐ引いてまっすぐ出そうって普段考えますか。はい。それがこの水色の線がパターンの動いた軌道なので、はい、結構まっすぐ引いてまっすぐやると近いかなとは思うんですけど、それを数値化するとどうなるかと、うん、これがとても重要なんですけど、はい、真ん中のパターンのヘッドの絵だけ見ておいてください、はい、ここから切りかあテイクバックしていって、この黄色がトップ切り返しで、はい、ここで4度開いてますよ、はい、ここからインパクトに向けてぐーっと閉じてきて0.4 度オープンで当たっているので、まあ、この差が 3.6 度あります。なるほど。この開閉をしているということなので、大中小にすると中になります。中のちょっと小寄りみたいな。なるほど。まっすぐ引いてまっすぐ出すとこの開閉ないはずなので、そうですよね。これはしてますよ。あんまり軽すぎるヘッドが多分お好みじゃないかなと。僕は苦手です。重くないと。重い方がいい。そういうのも数値化されてる。すげえ。全部バレてる。これどんどん出てきますよ。プライベートとかバレないです。やばいやばい。大丈夫ですか。大丈夫ですか。これ半端じゃないです。こちらで実際に合うパターン、はい、出します。お願いします。これマジっすか。やばい。マジマジ気まずい。これのもう一個ベスト出します。
マジっすか。さっきアークがそんなに回避が少ない、まあ、多くないですので、ただちょっと回避しやすいのでちょっと比較なんです。なるほど。ちょっとだけ下がります。へえ。めちゃくちゃいいっすね、これ。めっちゃ転がりっすね。すげえ転がり。これ簡単に言いますと、重いヘッド、はい、で重いヘッドで安定させる、はい、でさっき少し打点がばらつく、はい、これ実はフェースに溝があって、どこに当たっても同じような転がりになるという魔法のパターン。全部芯みたいな感じですかね。やばすぎる。すげえ。こういうパターで、あとできればこれにプラスでもうちょっとこれよりもこう下がってると理想なので、それが最後に。よし、いいですか。なんとそんなの3本目ですけど。おお、どんどん出てきますね。全部あってフィッティングがすごいよ、うん、あえて最後の鳥です。一番真ん中です。あ、これです。なるほど、はい、めちゃくちゃ転がりですね、これ。あと打ち出した方向にちゃんとまっすぐ行きます、行きます、ずっとスーッと切れることなく。すげえ、これこれですね。一番いいこのフェースのアングル、うん、でさっき言ったように重いヘッド、うん、でもうフェースが、うん、勝手に助けてくれる。なるほど。これはこれかもしれない。これ完璧です。これちょっと一番今ちょっと気になってるです。今日ドライバリー、はい、今日一気になってるかもしれない、はい、ちょっと後ほどこうキープしておきましょう。いいですか。お願いします。これあるぞ今日。本当ですか。パターはやっぱドライバーより俺やっぱいっぱい持ちたいなっていう願望がある。パター13本持ってます。マジですか。僕ちょっとただのパターマニアなんで。ですよね、すごいわ、これめちゃくちゃ打ちやすい。これちょっとキープしておきましょう。わかりました。あとこの売り場もっと楽しいところあるんですけど、はい、まあ、ちょっと大詰めなのでちょっと最後にもう一つ案内したいと思います、はい、そうですね、お願いします、はい、でやっぱり上達を早めるには来ました。はい、来ましたよ。おすすめ。なるほど。距離計測、距離計測器ですよ。いいやさ、こういうおすすめも細かく、こういう機能性も分かりやすく説明して、で何より他の店にないところ、これ体感できるんです。これデモ機なので実際に見れます。26m 出てます。 M 出てます。はい、ニアドにすると大体29m。 ああ、そうですね。その辺りも設定変えられます。すげえ。これ普段は見れないもんなんですか。基本的にはやはり盗難防止とかで普段固定されてたり、 あと商品が置いてあったり、そう、見れない普通は。それが触って体感できる。すごいこのシステムは。そう、いやこれね、多分ね相当楽しめますよ。知らない自分が今ワクワクしてるんですよ。そう、ワクワクすると思う、本当ゴルフ好きは。これはもうねたまんないと思うよ。絶対来た方がいい、一回本当に。6階も楽しいですよ。6階は何があるんですか。アパレルですね。ああ、服です。いいですね。服とあとシューズです。ちょっとサクッとそっちもサクッといきましょうか、はい、今シュダしてこられた。はい、上でシュダしてきました。300一発目から一応もう6階の、はい、アパレルとシューズの売り場ですので。すげえ。ザハウス、ここが一応一押しのコーナーになってます。めちゃくちゃありますね、種類。すごいですね、やばい。ザハウスってこのショップ自体が普段ゴルフの専門店では初めての出店になります。直営で銀座とか広尾とかにあるんですけど、専門店内に入ってます。これはすごい。これちょっと服ゴルフウェアめっちゃ好きなんで。あ、本当ですか。いつ もうプライベートでめちゃめちゃ買い漁っちゃうんですけど。ガチゴルファーですもんね。やばいっす。かなり品揃えは。そうですね、めちゃくちゃ豊富。クラブもそうでしたけど、はい、すごいですね、ゴルフウェアまで品揃えが。結構シュ計測器も何種類か。そうそう、4種類か5種類ぐらいありました。シューズも何履いてますか。僕は今アディダスの。アディダスです。あれ旬のモデル。そうです。カオスとか。そうです。じゃあここが、まあ、フォトスポットじゃないですけど芝を背景に使って、もうシューズが全面に並んでますみたいな。すごいんだよな、なんか全部がおしゃれなんだよな。
東京仕様に。いやすごいです、ね、東京仕様。東京仕様にすごい。なってます。いやありがとうございます。150品番以上シューズは置いていまして。じゃあもうないものないじゃないですか。そうですね。エコーとあと、うん、ナイキはもう国内最大級取り扱いになってます。あそこのナイキのシューズ。あれやばいやばい、また来たよ。これやばかろう。あ、失礼しました。全然失礼してないです。大丈夫です。すげえ、めっちゃ可愛いこれ。可愛いですよね。はい。これスパイクなんですかこれ。一応これスパイクレスです。普段履いてても可愛いです。可愛い普通に。ってか、めっちゃ可愛いこれ。買い上げです。あおっす。おおおお、これマジ欲しい。でも本当にこっちにジョーダンのモデルが並ぶ予定です。ジョーダンも前めっちゃ好きやん。ゴルフにジョーダンってあるんですか。今ここに。あ、ないない、すいません。あ、これこちらにあります。申し訳ないです。ご想像にエアジョーダン入ります。で、まあ、人気、超人気モデルなので、うん、4月1日からも抽選販売。なるほどね。4月1日から5日の間で。どうにかしてでも手に入れちゃおうかなって考えてます。ぜひ4カラーあるので、まあ、随時ジョーダンの新作とか入ったら、まあ、インスタとかで公開して抽選販売を。なるほど、まあ、アルペン東京ではちょっと走って取りに行きます。走っていただいて。はい、わかりました。わかりました。すげえ。ここに1日以降は並ぶんです。お見せしたかったんですけど、そうね、また、はい、ぜひ見に来てください皆さん。抽選でゲットできる。抽選です。はい。どんどんあのインスタフォローしていただければ。あ、お願いします。なんかワクワクするって。すごいですよね。超いい。私たちもワクワクするって言っていただければ。めちゃめちゃワクワクしてます。アディダスコーナーがサスティナビリティコーナーなので。あ、すげえ。そこ本物のポケットするんです。何ですか。本物の、これ本物やって。え、本物やわ。本物。すごいよこれ。ちょっと湿ってます、うん、え、これ枯れないんですか、ポケット。これ一応あの水かけるとちょっと元気になるんで、まあ、開店前ぐらいにやってます。すげえ。ここ常駐してるんです。すげえな、半端じゃない手の残り方が。今だいたいちゃうやんこういうの。本物。うん、捕まえよう。すげえ。ちなみにテンション上がりました。どこ上がってるの。紙とかも一切使ってなくて、うん、全部サイネージで、デジタルサイネージで。すげえな。あとそこの鏡あるんですけど、はい、ゴルフ場があって試着してゴルフ場の。あ、そういうこと。ゴルフ場映えを確認。やっぱこうやって店で来てゴルフ場行ったらちょっと違うな、派手すぎへんみたいな。めっちゃあるそれ。俺すごいわ、もう手の凝り方がおしゃれ。はい、という感じで終わりました。おお、近い行ってきました。おお、近い本日は、ドライバーパターをフィッティングしていただきました。さあ、この後どうなってるかはまた次回なり何なりの動画でお知らせできると思います。おっす。という感じで、あの見てよこのやばい。どうだよ、なんかさ、ゴルフやってない京太郎でワクワクしてる。すごいですよ。ここはね、絶対一回来た方がいい。僕いろんなゴルフショップ行ってきましたけど、今までで一番です。おすごい衝撃が、本当になんかワクワクしちゃった。ずっと入れるかも。確かに。結構いたよね、俺は。いますね。からまたちょっとね、プライベートでも遊びに来たいなと思います。皆さんぜひ遊びに来てください。ではまた。ではまた。からのではまた。